Music's our various emotions. Love is the message. You're listening to Shibuya Cross FM.アゲアゲケツカッチンでクレイジーハイテンションなパーソナリティがラッキーライキークラッキーダンスダンスダンスな時をお送りする。そういえばありがとう平成。略して渋谷人。ご覧の番組は合同会社パッショーネの提供でお送りいたします。Let's have aSpooky Halloween Party!各週月曜日19時、この番組は渋谷シダックスカルチャービレッジ1階にありますサテライトスタジオからお届けしております。今日のパーソナリティは、まあ、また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 私の彼氏が来たのね。あなたのメイラ彼女2代目のつかめんじゅうくちょうと、ここのテンゴロンベースボーカリスト KJ と、歌って踊れる秋葉系ドンファンタジスタつながり屋の3名でお届けしたいと思います。よろしくお願いします。よろしくハッピーハロウィン。はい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 、なんだ冒頭のやつめっちゃかっこよかったな、うん、いやいやいや、なんて言ったかよくわかんないけどね。なんて言ってたかわかんなかった。なんて言ってたの。なんか、うん、おどろおどろしい奇妙なハロウィンパーティーを楽しもうぜみたいな。なるほど、ね、トリックはトリートってことね。そういうことね。まあまあまあ、これ喋りにくいなこれ待って、いやまあ工藤さんは何のコスプレか分かる、はい、そうよ。そうで、私もちゃんは何なの。私はちょっと分かりにくいんですけど赤ずきんなんですよ、うん、なんでなんかでもなんか赤が工藤さんとまた被っちゃってなんかね、なんとも言えないでもね、九条くんの赤はちょっとチープな赤に見えるけど。はい、じゃあいいか存在がチープとか言わないのよ。だからそうなのよ、私もで、KJ が何のコスプレ。俺だよね。ね、なんなんだろうね、このコスは。いや番組が終わるまでに、うん、俺が何なのかっていうのを考えていこうと思ってる。そんな感じです。だから誰の歯なのかによるね。ガーゴイル、オオカミ。でもはいビジョンなしですはいじゃあでも今日はね、まだ、うん、あの10月の半ばぐらいなんで、そうですね、まだその渋谷はねハロハロしてないと思うんですけども、ハロハロしてね、多分年末じゃないか、今月末になるに従ってね、うん、渋谷はね、ね、はい、わしわしわしはどうなるやらって感じ。ね、するのかな、みんなハロはね。でもひどいのよ、みんな。私年中ハロウィンって言われてて。ほうほうほうそれはそう。で、今日がなんかちょっとまともに見えるもん。そうね、そうねちょっと来た時にドキッとしちゃったもんね。でしょ、このこれ、ね、おっぱいの大きさにね。そうなの。え、これ何入ってんの。なんかこれは中にちゃんと詰め物して、詰め物をね、そうちょっと巨乳にしちゃって谷間見えてるからやめてくれ。そうそう、じゃあ今日はね、ちょっと浮かれたハロウィン気分でスタートしておきたいと思います。はい、では最初はつながり屋のコーナーからいきたいと思います。よいしょ。こんな〇〇あったらいいなこちらのコーナーはリスナーのみんなのこんな〇〇あったらいいなをご紹介していくコーナーです。今回のお題はこんな渋ラジあったらいいなです。それでは早速ご紹介していきましょう。ラジオネーム六条院梅里さんのこんな渋ラジあったらいいな、うん、もう少し渋谷駅に近い切実なるほど。いやまあね、その道が混んでたりするとね、うん、たまに遠く感じたりしますよ ね。でも割とね、歩き始めてすぐに見え始めるっちゃ見え始める、ね、うんうん、見えてはいるんだよね。そうだけどなかなかね、うん、距離としてはまあでも近い方ですよ、まあね、近いと思うんだけどね、まあ、そのなんかここに来るまでの距離もちょっとワクワクした気持ち で、ね、向かってほしいと思う、はい、じゃあもう一個、六条院梅里さんのこんな渋ラジあったらいいな、うん、謎仮面噛んだら罰ゲームこれやりたい。どうしよう、すごい重い罰にしたい。いやいやいやあらゆる種類の罰ゲーム用意しないと、ね、1日1回とは限らない。そうなのね、私結構神様だからね。そうなんだよね。そうなの、噛んでるの結構ね、やろう今度。じゃあ次ね、はい、やるんだ
ラジオネームデカピアスさんのこんなシブラジあったらいいな、クロス FM をシブラジがジャック、渋谷クロス FM 丸一日シブラジ配信、その枠の本来のパーソナリティたちがゲストとしてシブラジに出演する。わーすごい、楽しそう。月曜日のパーソナリティさん全員会ってみたいよね。会ってみたい、ね、まあ、そんなことをやらせてもらえるくらいまで頑張ります。頑張りたい。そうね、ジャックしたいわ ね、 ね。もう一個、デカピアスさんのこんなシブラジあったらいいな、消えたつながりや KG が JK に、ついに明かされる2代目謎仮面の謎、突如として現れた4代目謎仮面の正体は、シブラジザムービーご期待ください。なるほどなるほどね、内容気になる。いいじゃん内容あんまりないんだけど、予告はすごい楽しそうな。確かに楽しそう。全米は新幹線だと思う。そうね全米、まあ、全世界のセレブが泣いたみたいな、泣いたみたいな感じになると思う。もう今日はこれじゃない、今回はこちらの作品に決定したいと思います。はい。というわけで、次回のお題はこんなネットカフェあったらいいなでいきたいと思います。思いついたあったらいいなは、番組宛てのメールアドレス、渋谷で .radio@gmail.com までどしどし送ってきてください。皆さんの面白いあったらいいなお待ちしてます。以上、こんな〇〇あったらいいなでした。どうでした。それではここで一曲お聴きください。つながりはフィーチャリング、柴村隆介で進めダンジョン。退屈な毎日に冒険が始まった。今飛び立て勇敢なプレイヤー、敵だらけのステージでクエストクリアを目指して物語の主人公になるんだ。君から流れてる心握りしめて雪に変えて仲間を探して険しい道走ってプライドを靴も恐れず進もう。リセットしたって誰も笑わないから、失敗も高らかに笑おう。君らしく勝ちに行け。つながりはフィーチャリング、柴村隆介で進めダンジョンをお届けいたしました。こちらも各音楽配信サイトからダウンロードできますので、ぜひ聴いてください。続きまして、 KJ の勝手に放題つけ放題。昭和時代、洋楽を扱うレコード会社は売り込みに必死でした。音はかっこいいだけど英語より意味が伝わらない、その一つのソリューション、それは勝手に放題。新旧名作放題を紹介しつつ、現代令和の洋楽ヒット曲に放題をつけてみるコーナーです。と、はい、今週ね、まあね、はい、まあ、僕らこんな格好してるんであれですけど、まあ、ハロウィーン間近ということで、はい、ホラー映画の、ね、ホラー映画放題をしてるところでしたから、まあ、ハロウィーンってなんか日本でいうとこう、まあ、お盆的な位置づけですよ ね、 ね、うん、だからね、ご先祖様と合わせてなんかどうやらこう向こうでは悪い霊とかもやってくるので、はい、自分たちもこの霊みたいなこう仲間だよって見せるためにこういう仮装をするそうです。なるほど、はい、なのでハロウィーンにはホラー映画のリリースの絶好のタイミングということになっているようでございますよ。はい、早速行ってみましょう。はい、閉鎖された豚の屠殺場に住む親子が、設定がまずおかしいな迫り来る敵をバタバタとやりまくるスプラッタムービー、はい、スローターハウスの放題は13日の仏滅三輪坊いいな、三輪坊、三輪坊まで言った、仏滅もあるし三輪坊もあるってね、うん、スローターハウスっていうのは、まあ食肉工場とかいう意味があるみたいなんですけど、まあスローターだけだと殺人とか、ね、虐殺とかいう意味なんでね、はい、まあそれにしてもね、仏滅で三輪坊ってもうすごい話だなという感じです。どんどんいきましょう。はい、これエグいな、一個飛ばそう、あまりにもエグいからやめよう。墓場に迷い込んだカップルが無理やり見せられる幽霊美女たちの終わりなき悪夢の裸踊り。あ、裸踊りですね、はいはい、今ね、 Ozzy on the Dead の放題は資料の盆踊りこれはね、知ってます？見たことはないけど、はい、知ってはいるわ。そうなんですよ、この手のこう B 級ムービーが好きな人にはもう鉄板の、
最低作品ですね。アメリカの映画レビューサイトで満足度 0% を獲得した伝説の、映画でございます。ただホラーとエロはさ、はい、仲間みたいなところあるからさ。ただね、うん、このオージー・オブ・ザ・デッドは、うん、ホラーの要素ほとんどないんだよね。エロなの、ね、エロでもない。あ、そうなの。なんか中途半端な学芸会をフィルムで撮ったよ。しんどいしんどい超しんどいんですよ。ちなみになんか、リマスター版が最近出たらしいですよ。あら、はい、ぜひぜひ、はい、そのつまらないやつをこう、はい、ハイビジョンで見てもらって。あ、いいよね。最高。最後いきましょう。ジョージ・クルーニー出演、まあ、廃校でホラー映画を撮影中に本当の殺人鬼が現れてどえらいことに。リターン・オブ・ホラー・ハイの放題はハイスクールはゾンビテリア。いや、いいね。ゾンビテリアって、ね、ゾンビテリア。あら、まあ、ハイスクールはダンステリアっていうね、曲の、まあ、パクリなんですけどね。まあ、ゾンビテリアなのにゾンビは一体も出てこないという謎の映画でございます。出てこないです。出てくるのは下積み時代のジョージ・クルーニーだけです、はい、ということで、ちょっと怖いけど思わず見たくなっちゃう放題がついた映画を特集してみました。このコーナーではリスナーの皆さんのお気に入りの放題を募集しております。番組宛て、のアドレスまでメールしてくださいませ。それではここで一曲お届けしたいと思います。ターバインズドライブの Kick Off My Soul。 ターバインドライブでキックオフマイソウルをお届けしました。各種配信サイト、それからホームページのダウンロード販売、CD 販売も行っております。チェックイットアウトでございます。では私のコーナーね。ふーん、なるほど、確かに素晴らしい。誰得？アニメーゲン2代目のコーナーよ。はい、このコーナーはアニメの名言を紹介するコーナーです。今回はこのアニメからこの一言。てめえいい加減にしろよな、はい、もうわかるでしょこれね。脳内保管すると、まあ、その格好で言ってるから。そうなの、そうなの、そう、はい、割と一般的な言い回しではあるので。そうでございます。どうな、正解はどうなんでしょう。正解は、週刊少年サンデーで、連載されていたうるせえやつらの自作にあたり、1987年から36号から、1996年12号まで連載単行本化されたランマ2分の1からの言葉でございます。はい、これです ね、ランマ2分の1リメイクされておりまして、うん、アニメで、はい、で20年前とあれが全然変わらないの、声優さんが。へー、すごい。そう、全部フルキャストでやっているんだけれども、制作はマッパって言って。あー、なるほど、はい、今をときめくマッパさんが制作してらっしゃるというランマ2分の1の。それ面白そうですね、見たいな。めっちゃ面白いです。今3話目まで行ってるのかな。うん、だけど私で、これ今日このセリフ実は、うん、アニメ第1話のランマ女ランマが一番最初に発したセリフがこの言葉でございます。なるほどね、はい、そう、
作品は水をかぶると女になってしまう、高校生格闘家、早乙女蘭馬とその名付け天童茜の交流を軸に家族友人を見込んだドタバタ騒動の日常を描いたラブコメとなっております、はい、よく見てました。これラブコメなんだ。ラブコメよ。うるせえやつらだもん。え、高橋留美子先生が描いてる、うんうん、うるせえやつらの後釜だもん。今完全新作敵アニメと銘打ってランマ2分の1再アニメ化なんですけれども、2024年10月からなので、まさにこのなんか今日のこの感じすごいなって。私なんか意外とランマの評価が低くて、ちょっとあんたたち、いやいや俺は好きだからさ、ちょっとあんたいや、ちゃんと本編を 見たいと思う。じゃあ私はまず、はい、まずそこ。いつもね、ハンターハンターだとかなんだとかね、見なさいよって言ってもみんな全然薄いでしょランマは見なきゃよ。そうね、そうね、うん、はいはい、ランマ見なきゃだと思うわ、私ね。まあ、ぶっちゃけ、今までで初めて共感できた、うん、でしょ、あの、謎仮面くんのコーナーに対して何回やっただろうね、コーナー、今まで。ちょっと待って、もう1年経ってコーナーに対して対して、あ、はい、そういうコーナーなんだなぁと今、今やっと腹落ちしたところです。よかった、はい、10ヶ月もかかったと、うん、はい、皆さんもぜひ見てほしいわ、はい、ふーん、なるほど、確かに素晴らしい、ナルト君アニメ映画2代目のコーナーでした。それでは私からの愛を聞いてください。 Because I love you。声が聞きたくて不安な夜には誰かの叫び聞こうとするけど、子宮の底から響く小さな声が私の大いなる愛、Because I love you さ、今気持ち伝えあって迷わない、あなただけ見つめていること、あの時がもう今混ざり合う魂が探しても届かない、しましたのは、私の曲 Because I Love You です。各種音楽配信サイトから、チェックラー。続きまして、パーソナリティ特別企画、ロックシンガーが言いそうな歌詞選手権ボリューム2。いやこれボリューム2になったのね。そう、まあ、タイトルそのままです。前に1回謎仮面とやったコーナーなんですけど、うん、今回は KJ が加わってくれたので、うん、KJ にもやってもらいたいなと思って、はい、ボリューム2をやってみようかな。ロックシンガーといえばね、KJ だから。やっちゃった方がいいと思うわよ。はい、KJ の期待値がすごいです。やめてあげないで。じゃあ、まあ、いつも通り順番は KJ、はい、私、謎仮面でいきたいと思います。はい、これ、どれぐらいの長さとかみんな決めてんの？全然、思うのでいいんだ。じゃあ僕、はい、思いの丈を言うよ。はい、お願いします。これ誰っぽいっていうのは後から言えばいい。うん、あ、誰っぽいとかあるの？誰っぽいです、僕の中で。じゃあ、いいわよ。いきますよ、はい、あ、最初に言った方がいい、うん、名前。あ、大丈夫言わなくていい。いや、言った方がいい。じゃあもし、矢沢永吉さんが歌うとしたら、うん、天国も、地獄でも、黒でも白でもない、おう、ベイベー、俺はごめんだぜ、何度でも立ち上がる、Get it up、 俺の人生はロックンロール。言いそうロックンロール言いそうこんな感じですよ、A ちゃん。そういう感じか。A ちゃん、俺の中ではね。まあ、矢沢はそうね。はい、なんかあってもおかしくないもんね、矢沢さんの歌詞に。そうね。ないんだよね。矢沢さんのにはないんだよね。ないけど、創作ってことで。
日本語が来て、はい、何度でも立ち上がるって日本語をもう一回英語で言い直すっていうのがあよくありがちかな、はあはあ、何度でも立ち上がる、はあ、ゲットイットアップ、あー、そうね、なるほどね、俺の人生ロックンロール、そうね、人生イコールロックンロール、そうそう、なるほど、残念なことに、はい、私の一部と被ってんだまあそれも、まあ、私もちょっと後で説明するわ、まあ、それはまあ、まあ、逆にお楽しみにということで、ね、はい、待って、KJ の後やだな、うん、じゃあいい？いいわよ、じゃあ1個目ね、うん、さあ走り出そう、翼を広げて愛に向かって、迷ったりつまずいたり嫌われたり、それでも前に進むのかい？あのね、ごめんねロックシーンが言わないのよそれ走り出そうと、いや翼広げがちかなと思って、翼は広げないあと愛に向かってとか、迷ったりつまずいたりとか、あなんか詰め込んでみた、まあ、そうね、ちょっとねロックじゃないかなロックじゃなかった、ほんとアイドルとか言いそうな感じ、うん、そうそうね、じゃあ私ね、いいよ、じゃあ私は一応いつも通りエコ入れようかな。まだ君がいなくて悲しいよベイビー、はい、ベイビーだけ被ったのでもさ、ロックシンガーって基本ベイビー言わない？確かにベイビーはね、まあ、重要ですね、うん、そう、はい、おーベイビーって言うんじゃない、はい、自分の曲でもフルスロットルで行こうぜベイビーって言ってる待って、思ったより短かった工藤さんのが、いやだからなんかこれ私ベイビーはスティーブン・タイラーもよくベイビー言うのよ、まあ、オーベイビーを言うのよ、言いますね、まあまあ、そう、王道ですよね、矢沢って言われたらやっぱスティーブン出すしかもうこっちないかなって、もう時間足りなかったらベイビー入れるっていうのがあります、うん、そう、確かにそれっぽいよね、ベイビーを入れるとね、ベイビーを入れるとこうロックシンガーっぽいかなって私は思っております、確かに、はい、じゃあもうワンマッシュかしら、行こうか、はい、行きますよ、はい、ボーイが歌うこの曲、はい、おうおう抱きしめたドリーミング、砕けやしない声を枯らして叫ぶこの時が永遠に続くように願うよ、だからコロンを叩いてピリオド打たないで、まあ、最初のおうおうから言いそうだもんねもう歌謡曲の鉄則で、はい、サビの母音伸ばしから始まるっていうのは結構あるんですね、 あーとかね、うーん、おーとかね、あーが一番多いらしいですけど、おーおー言いそうだなみたいな、おーで、まあ、抱きしめたドリーミングね、そうね、これはドリーミング絶対あるんですで、この時はね、この瞬間を時、あーロックシンガーいいわね、コロンを叩くのはパクリです、はい、あすいません、はい、コロンを叩くはねあ、でもぽかったわ、一番ぽかった、よかった、うん、待って、さっきと同じニュアンスなんだけど、はい、いいですか、2個目、いいわよ2人の闇に落ちていこう愛なんていらない、言葉もいらない、でも結婚しよう、いつか、これは深いねビジュアル系かなあの、いやビジュアル系なんかね、でも、うん、イエモンとか吉井さんが書きそうな雰囲気も俺の中ではある、男目線から書いた女性の詩みたい な、ね、うん、なんか闇に落ちがちかなって、闇に落ちるのはねビジュアル系かな、うん、愛なんていらないって言うかなっていやこれね、私そのまま流れていただいていいかしら、どうぞ、これね、私歌詞じゃないのよ、歌詞じゃない、ロックシンガーって基本的に目を閉じたくないのか目を閉じたいのか分かんないどういうこと、そうだから私、はい、目を閉じたくないは目を閉じたいって書いてあるのよ、さらに言うと眠れないんだけど眠りたい、どっちなの、ロックシンガーそうでしょ、でも確かに眠れないって言ったり眠りたいって言ったりするのよ、確かにどっちもある、ロックシンガーはそう目を閉じたくないし目を閉じたいのよ、どうなってんのかな、確かにね、そうろんなロックシンガーをこう見てたらみんなね、どっちかなの、確かにね、愛したいとか愛せないとかね、そう、愛したいの愛せないのあいつらあるあるある、わかるわ、ちょっとわかるわ、 どっちなんていうふうに私は思ったので今回はこういう感じにさせていただきました、なるほど、ちょっとね、この選手権はね、KJ 一人勝ちだと思うんだ、うん、あそうねこれは文句なしの、もうちょっと勉強してこいお前らいや、本当にそうはい、では皆さんは誰のに共感できましたでしょうか、うん、
難しいねロックシンガーって。難しいロックシンガー。じゃあ締めますよ、はい、パーソナリティ特別企画ロックシンガーが言いそうな歌詞選手権ボリューム2でした。でしたでは、ここで曲をお届けしましょう。タービンズライブでマニージャンキー。ターバインドライブでマニージャンキーをお届けしました。ぜひチェックイット後でございます。さてここからは素敵なゲストさんをお迎えしてお送りしていきたいと思います。第132回目のゲストは田川ひろあきさんです。こんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。ね、すごい人が来たんだよ。そうなのよ。そうなんだよ、ちょっとどれだけすごいかっていうのをね、ちょっとプロフィール紹介をさせていただきたいと思います。はいはい、ギターのネックを逆から持つ全盲のロックギタリスト、うん、一般の奏法を見た経験がないためピアノのように独自の演奏スタイルを確立し、超高速プレイからメロディアスプレイまで奏でる、2020年パラリンピック閉会式、布袋寅泰さんとの共演、それから23年デーモン閣下バンドのギタリストとしてツアーに参加、コンサート、イベント、学校、医療福祉や、各種学会の演奏をはじめ、クリエイターとしてテレビやラジオ、イメージソングの作曲も多数手掛ける田川ひろあきさんでございます。やったー、来たわすごいわよ。いやまさか本当にお越しいただけるとは思わなくて、ね、こちらこそ、こちらこそ、KG さんとは、先日六本木のバウハウスでそうなんですよお会いしまして、ほうほうほう、でセッションを一緒にさせてもらったりとかしながら、でもういきなり意気投合になった出来事がありまして、はい、なんと私と KG さん同じ同郷山口県、山口県でございますよ。郷里が同じでね、それから一気に仲良くなりましてでもそういうことならじゃあ、 しぶらじ出てもらえますかなんて話になりましてね、わ嬉しい、今日に至るということでですね、よかった、はい、山口県出身で本当よ、本当本当ですよ、はい、周南ライズよ、周南ライズこの間ね行きましたね僕もね、はい、田川さんあれだもんね、山口県のふるさと大使に就任なさってますもんね。そうですね、まあ、ね、すごいよ、13年ぐらいさせてもらって、ね、山口の魅力を発信しなきゃいけないのに、はい、あまり発信できてないんですけどでも山口はいいとこだよっていうことを時々やはりコンサートでも言ってきたりとか、山口にまつわる曲も作ってきたりとかしているので、何かとやはりねちょっと郷里に、せっかく東京から、まあ、こうやって、ね、恩返しできる機会があればもっともっと広めたいなと思っていたところに KJ さんとお会いできたのは何かの縁ですね。これは縁ですよ。いや本当ですよ、はい、そんな感じでございます。はい、ニューナンライズね、私たち今年行ったもんね、つい最近行ったばかり、はい、あ素晴らしい、2ヶ月前ぐらいでしたっけ、あ、うん、はい、あ素晴らしい、いいですね、うんうん、あ山口県で海見たりね、ご飯食べたりそう、ちょうどその後僕今実家光市にあるんですけど、はい、光市から、福山に次の、
次のライブ会場に行くまでの間に、うん、室積海岸とか、あのこのむさ苦しい男4人で4人で映えねえなこいつらみたいな感じで、室積中学校で、この半年前ぐらいかな、2月ぐらいに、コンサートやりまして、すごいで今光の話がありましたけど、はい、室積中もそうだし虹ヶ浜っていう ね、はい、私は全然見えないんですけど、海の素敵な感じっていうのはすごい伝わってきて、時々やはり行ったこともありましたので思いがあるところですね、はい、という感じですけど、あれ私が行ったとこも虹ヶ浜よね、あれはね室積のほう、あれ室積の、まあでも虹ヶ浜と室積はすごい近いんでね、近いですね、はい、なるほど、見どころたくさんあります、はい、とっても素敵だったね、うん、あね、そんな素敵な山口県で育った田川さんですけども、はい、まあ、多分みんなね、その超絶テクのそのギターのね、そのテクが気になってると思うんですよ、そうよ、そう、今日はなんとですね、ギターを持ってきてくださってるということで、はい、はい、はい、持ってきただけかもしれません、そんなことありますならないパターンはある KJ さんに、KJ さんに持ってきてって言われたので、持ってきたんです、あ、なるほどね、それトンチみたいな話だね弾いてとは言われたかどうかはちょっとわかりません、いや、聞きたいよそんな感じで、じゃあ、はい、じゃあちょっとお邪魔してみようかなと思います、よろしいですか、はい、これはあの音がまだね確認はできてないんですけど、一回出しましょう、一回出しましょう、じゃあこんな感じで、はい、行ってみたいと思います、私最近、The Road Seeker というニューアルバムをリリースしまして、まあ、その中に収録している、これあのサーキットとかでも演奏したことがある、曲なんですけど、はい、フリーウェイトラックスという曲を聴いていただこうと思います、はい、鳥肌がね、本当に鳥肌がやばい、もう超高速ですもんね、指がそうかそうか、すごいね、いや、僕あのね、前回お会いした時はステージでセッションさせてもらったんですけど、とはいえ、まあお客さんがいる前だったから、僕らとしてはこう、お客さんに向けて発信するわけですよ、はいはい、だけど、今僕はあの完全に田川さんをずっとこうやってガン見してますからね、間近でねすげえなと思って、はい、いや貴重な経験ですね、これ僕らはね、これ前評判通りそのギターを
その普通の弾き方ではなくてこうライトハンド的にこう奏でるっていう、ね、ネックを上から持つ感じのね、独特な演奏スタイルで、ね、目が見えないので、うん、後にも先にも人がどうやってギターを弾いたか、はい、弾いてるかって見たことがないので、うん、で、まあ、こういうもんだろうと最初は床の上に置いて弾いてたんです、はい、ストラップとかなくて、うんうん、琴みたいに置いて弾いてたんですけど、はいうんうん、でだんだんこうやって持つようになって、はい、でロックミュージシャンだとどうやら立って弾くらしい、床の上にじゃなくて立って弾くんだっていうことを知って、はい、でだんだん、まあ、椅子の上に置いて弾いたのから立って弾くようになって、まあ、だんだん、すごい、ね、だんだん、まあ、猿から人間に進化してそんな感じで覚えました。で初めて人から中学校1年2年ぐらいだったんですけど、はい、それ反対だよって人に言われた時はもう手遅れで、はい、ワンヘイレンとかそのあたりちょっとコピーし始めた時期だったので、はい、で人から指摘されてそれは直した方がいいんではないかと先輩たちに言われて、うん、でも手遅れだったのでもう間違ったところから人生始まったみたいな、そんな感じそんな感じで今に至るっていう、まさにそれこそロックよね。これ全くこういうの弾き方できないんですね。なるほど、そんな感じで、かっこいい、今に至る。ジェフ・ヒーリーも割とその膝の、ねね、上に近いですね、最初のね、そうですね、ジェフ・ヒーリーというカナダの盲目のギタリストがいらっしゃって、はい、まあ、亡くなってるんですけども、うん、でその方はブルースで、座ってこうやって膝の上に置いて弾かれるっていうのを後からもう私も知ったんですけど、はい、よく田川さんはジェフ・ヒーリーに影響されたんですねとか言われることがあるんですけど、うん、見たことがないので影響されようはないというねそういう状態ですね、うん、世界にもそんなにいらっしゃらないってことですね、はい、そしたらその弾き方の方は。そうですね、時々いらっしゃって、やはり見えない方、全盲の方とか概念がないのでこういう風に弾くっていう方たまに出会いますね。私学生時代が盲学校だったので、はい、でバンド組んでてもやはり上から弾く人が時々いたんですね。なるほど。なので多分先入観なかったらこういう風になるのかなと、視覚情報がないとね、こういう風にみんなは見るからこういう風に弾くものだっていうあるんですけど、なので全くそういう概念がなかったっていう、そこから始まりました。これ質問なんですけど、はい、ギター、ロックギタリストの人って背中弾きとかする人がいらっしゃったりするじゃないですか。あ、背中、首の後ろにこう、ギターを掲げて弾かれたりする方もいるんですけど、はい、そういうのも同じこう、感覚、要するに持ってるものとしてこの辺にあるなっていう感覚で弾けるんでしょうか。そうですね、例えばちょっと変にな感じで弾いてみようとしたことがあったんですけど、はい、でもやっぱ手がこういう感じなので完全に回らないみたいな。なるほどなるほど、でもその時はもうちょっと違うフレーズを弾いたりとか感じで、そういう時はもうこっちに持ち替えて、でも弾けないものを弾いたりとかっていう。なるほど。ちょっと地味変的な感じ爆撃音を出したりとかね、そんな感じでやってます。なるほど、はい、ね、生でステージでも見たいよね、このテクニックは。僕はステージご一緒させていただいたので、でもこの間ね、それこそ、何日でしたっけ、はい、六本木で、はい、10月の3日に私のニューアルバムのリリースライブを行いまして、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。おかげさまで大盛況でですね、もう今アルバムいろんな方に聴いていただいて、今のような曲もあったりとか、はい、ちょっと、バラードもあったりとか、いろんなタイプの曲が入ってて、今ちょっと話題になって、いて、ちょっと好評いただいておりましてね、はい、なんか嬉しいことだなと思ってますので、ぜひ聴いていただけたらと思います。素晴らしい。でもやっぱり私こう見えてハードな曲の方が好きだから、はい、なんかそう考えると疾走感のある、もうバリバリ早弾きのものなんかはもう本当に心が震えるので、ぜひストレス発散みたいな感じで聴いていただけたらと思います。アルバムのタイトルをお伺いしてもいいですか。はい、The Road Seeker というですね、アルバムタイトルなんですけど、はい、まあ、道の探求者っていう、まあ、いろんな道を探すというそんな感じで、はい、付けさせてもらったんですけども、はい、まあ、レースとか、そういったのが、テーマ曲となっている曲が多くて、はい、車のマツダのファンフェスタというのがあって、はい、2日前にもそのイベントに富士スピードウェイ、あ、昨日だ、出演してきたんですけども、静岡からね、そこで国家の独走っていうのを、やっていきまして、レースが始まる前にね、そんな感じでやってきたんですけど、そういった割とちょっとアグレッシブな曲とか、レースにふさわしいような曲とかが入っていたりとか、するので、ちょっと一緒に旅をするような感じ
感じの曲も入っているので、The Road Seeker というタイトルをつけました。すごいいいタイトルですね。これ私がいつもマーシャルというギターアンプ使ってますけど、はい、そこの担当のしげさんという方が、つけてくれたんですけども、すごいぴったりだなと思って気に入ってるタイトルですね。はい、こちらのアルバムは全国の CD ショップでお買い求めできる、できますか？そうであるといいなと思うんですけど、はい、現在のところは、田川博明のオフィシャルサイトから購入できるようになっておりまして、はい、でまたいずれサブスクでも聴けるように、したいなと思って、まあ、準備は、している段階ですけど、それまでは CD でぜひ聴いていただけたらなと、オフィシャルサイトからぜひお取り寄せいただけたらと思います。はい、ぜひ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 、はい、まあ、多分ね、その今その立ち止まって聴いてくれた方とか、その今リアルタイムで聴いてくださってる方とか、多分ギターのテクを見て多分ものすごく興味を持ったと思うんですよ、田川さんに。なので田川さんにさらに深い質問をしたいなと思います。はい、はい、いいですか？はい、ドキドキですけど、じゃあどんな質問が飛び込んでくるかな。じゃあいいですか？はい、まず1個目よ。あ、はい、1個目ね、はい、私が行くわね。はい、じゃじゃん。はい、じゃじゃん、でしょう。朝起きると、はい、虫になっていました。虫になってた。はい、規制を上げてくださいです。規制を上げます。はい、ギターの方でお願いします。ギターでやってくれるんですか？そうよ、そう、こんな感じだ。すごいことだよ。そういう規制を、なんだこれはっていうような、そういう叫びですね。え、今までやられたことあります？虫の規制をギターで表現されたこと。虫の規制はね、時々あるんですけど、虫という具体的な感じはないんですけど。ないですよね、虫は。ありがとうございます。そんな感じで。その昔、山本教授さんの馬の鳴き声っていうやつもありましたよね。あれはすごいですね。もう真似できないですけどね。いや、すごいです。ちなみに KJ が規制上げるとしたらどんな感じなの？にゃんにゃん。私はじゃあちょっとどんな感じですか？おー、すごい。あ、すごいな。いや、ありがとうございます。あ、すごい、同じ音を。すごいな、シャウト来ましたね。はい、絶対音感とかもお持ちなんですか？やはりちっちゃい頃からピアノを始めたのもあって、はい、なんかそういう自分ではなんかそういう意識はなかったんですけど、はい、やっぱり音に関してここにあるかなっていうのが多分そういう音感なのかなと。そうですよね、まあ、維持していきたいなと思います ね、ありがとうございます。じゃあいいですか、もう一個。はい、はいはい、じゃあ僕からの質問です。タイムマシン発明、どの時代や場所に行く？おう、タイムマシン、はい、タイムマシン、タイムマシンにお願い。まず近々では3年前の夏のパラリンピックの開会式に行ってみたいですね。見ました、で、あの時は無観客だったから、はい、自分が観客となってあの会場に行ってみて、自分がどんなパフォーマンスを布袋さんとしてるかっていうのは聞いてみたいなというのがありまして、はい、あとそれとね、やはりギターができ始める、まだ発展的な時、まだ70年ぐらい前の時代とか、はい、エレキとかがまだそんなに出回ってない頃、はい、今からどうなるんだろうっていうような、そんな時代をちょっと、聞いてみたいなとかね、いうのもありますね。あとは、ちなみに、はい、その布袋さんのやつとかって、YouTube とかそういうの見れたりするのかしら？あるのかな？多分ね、あるんだ。KJ 見てんの？私は分からないんですけど、あるのかな？あ、すごい。田川さんの X を開くと、一番最初の固定にね、もうあるんで、まずそれを見て。X ね、X の方で。はい、X で。すごい。NHK でね、分の多分公式じゃないかな、あるようなので、はい、ぜひ皆さん見ていただけたら、はい、めっちゃかっこいいです。やっぱね、すごいわ。生涯の舞台ですね。もう世界中の方々に、ね、これから見ていただけたら、またあるわよ。はい、頑張ります。はい、そういう時代にちょっとまたね、すぐ3年前だけど、もう本当なんかそういうの行ってみたいなと思いますね。はい、はい、ありがとうございます。じゃあ最後もう一個いいですか？はい。あなたの原動力となっているものは何ですか？はい、原動力となっているもの、これ私が中学校時代の時に、はい、エレキギターを弾く体育の先生から、すごい難しいコードを一緒にセッションしたさせてもらったことがあって、で真似ようとしたけどできなかったんですね、そしたらその体育の先生、怖い先生だったんですけど、練習すればできるようになるっていうと
言葉をくれたんですね、はい、練習すればできるようになるっていうのっていい言葉だなと、練習しなきゃできないって言われるよりいいなと思って、なんか日本って何々しなければできないみたいな二重否定があるけど、それよりもすればできるっていう風な肯定の方が未来的で好きな言葉だなと思って、それから私が全部ポジティブな言葉になった、考え方になったっていうのが、まあ、その出来事がやっぱ一番大きいなと思いますね。口で肯定的な発言をしてるとマインド自体も肯定的に働いていって、うん、どんどん前に転がりやすくなっていくところあるかもしれないですね。そうですね、言霊ってよく言いますけど、やっぱプラスになればみんながプラスになるかなとかいうふうな、どんどんいい方向に持っていくと社会が良くなるかなとか考え方が良くなるかなとか、なんか塞ぎがちな気持ちも明るくなるかなみたいな、そんな感じで、私の原動力っていうのかな、今の生き方になってるかなって感じですね。素敵なお答えありがとうございます。いや本当にすごいわ、ね、3つも質問に答えていただきましたけども、はい、ではここで、はい、田川宏明さんから告知をお願いいたします。はい、この後、ニューアルバムのリリースツアーというのを予定してまして、11月12月と各地に行きますので、で来年にかけてもいろいろと予定してますので、ぜひ、SNS で田川宏明をチェックしていただいて、オフィシャルのホームページもあるので、チェックしていただいて、皆さんの街に行けるように、今準備しておりますので、ぜひ生で体感して一緒に空間を共有したいなと、音楽ってやっぱみんながつながれるっていうのはすごい素敵な文化だなと思うので、ぜひチェックしていただけたらと思いますので、フォローとかしていただけたら嬉しいなと思っております。であとニューアルバムぜひ公式サイトから買っていただけて、聞いていただいて、一緒になんかあの音楽でつながって、こういう一緒にいろんななんか思い出とか作れたらなと思いますので、お待ちしております。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。皆さんぜひぜひチェックをお願いいたします。はい、詳細は、番組のアメーバブログにも載せさせていただいております。田川さん本当に本日はありがとうございました。ありがとうございます。リスナーさんからの質問、お悩み、番組の感想、パーソナリティの多めのメッセージなど受け付けております。アドレスは渋谷でドットレディオアットマーク Gmail です。たくさんのメールお待ちしております。こちらの番組は渋谷クロス FM のホームページより動画配信も行っております。放送内容は2週間後にクロス FM の YouTube アカウントにアップされますので、そちらもチェックお願いいたします。略して渋らしい、次回の放送は11月18日です。パーソナリティはつながりや2代目謎仮面、それから KJ 山地でお届けいたします。はい、ここでパーソナリティからも個人の活動について告知させてください。私はだいたい20時頃から毎日ショールームの方で配信しておりますので、ぜひよろしくお願いします。にゃんにゃんはい、私つながりはもう各 SNS やっております。RIA0625 で検索をしていただいて、私をチェックしてください。よろしくお願いします。はい、 KJ 率いるターバインズドライブ、12月3日大内優生誕祭り、肉の恩返しを行います。今回はですね、高田馬場クラブフェーズにてワンマン的な感じで行いますので、はい、ぜひぜひ皆様チェックイットアウトでございます。はい、最後にね、本日のゲスト田川宏明さんの、曲ですね、かけるを聴きながらお別れしたいと思います。はい、こちらの曲は、田川さんのねホームページの方からの CD も購入もできますので、ぜひぜひチェックをお願いいたします。はい、それでは次回もお楽しみに。バイバーイ。この瞬間のために誰にも負けない、心熱く燃やし、ファスト誰よりも早く高く、だけど超えられない棒だ、届かずもがきながら、諦めないあのときめき、今が Yeah.